じゃあ、私たち結婚しようか。だって、付き合うだけだと会社の役員たちがきっと何かと難癖をつけて邪魔してくるから。だから、結婚するのが一番効率的でベストな方法だと思う。あなたにとっては、ちょっと早いかもしれないけど、でも安心して、私と結婚したら、あなたは今の仕事を続けられるし、私は必ず、最大限の尊重とサポートをするから、あなたの仕事に関しては絶対に干渉しないよ。明日、辞表を出してね。医者って疲れるし、あまり格好良くないし、時間を私と過ごすために使った方がいいよ。それから、私も絶対に、あのしずっていうクズ野郎みたいにはならないから。私はすごく清潔な人間だし、悪い趣味なんて一切ないよ。私はまさに、標準的な、5発男だよ。そう、ネットで言われてる。初めての手つなぎ、初めての抱擁、初めてのキス、初めての恋。それから、